こんにちは、成田工務店です。札幌市内、札幌市近郊でお家の窓ガラスが割れてしまったら、ぜひご相談ください。火災保険を使用しての修理にも対応しています。透明ガラス、曇りガラス、すりガラス、網入りのガラス、色のガラスに対応しています。ぜひよろしくお願いします。概要欄に連絡先載っています。成田 TV